無用です。いってらっしゃい。ダメだ、見つからない。リョウビとリョウナはどこへ行ったというのだ。こっちもダメだったよ。どこを探しても見当たらない。修行中に黙っていなくなるとは普通では考えられないな。まさか悪い人に誘拐されちゃったとか。やっぱり外は怖い。私自分の部屋に戻ります。ずっと引きこもることにします。ダメだ紫、そう簡単に引きこもり生活には戻らせないぞ。でも重要なレイド戦は今日までだし、仲間が私の帰りを待ってるから。ゲームの中の仲間より現実の仲間を心配しろ。分かった。そうだねお姉ちゃん、私もう少し頑張ってみる。偉いぞ紫、それでこそ僕の妹だ。ではもう少し探してみるか。何事もなければいいんだが。まったく、これで実は遊んでましたなんてオチだったら絶対に許さないからな。イム？お姉ちゃん？あ？なんで二人とも引きつった顔をしてるのさ。お前おでこが広がってるのか。え、みやび、何を言ってるんだよ。広がってるんじゃない、すごく光ってるの。ピカピカと。おでこが光ってるって、そんなバカなことがあるか。いや、間違いなく光っている。ピカピカと。大丈夫だよお姉ちゃん、おでこが光っててもお姉ちゃんは私の大切なお姉ちゃん。ああ、私も同じだ。おでこが光っていてもイムはいつまでも大切な仲間だ。だから光ってるわけ。あ？なんか僕の頭の上で光ってるぞ。本当だ。その光が反射してお姉ちゃんのおでこが光ってたんだね。ほら見たことか。だいたいおでこがピカピカ光るわけないだろ。待てイム、おでこの話をしてる場合じゃないぞ。光が大きくなってきた。大丈夫だよ。それよりもここは夏の砂浜。どういうことだ。海は太陽は苦手。暗く締め切った部屋に帰りたい。紫、さっきだ。
本当だ、誰かがこっちに来る。とても状況がまだ飲み込めないが、殺気を持った相手にはそれなりの対応をしなくてはな。了解だよミアリー、久しぶりに人暴れていこうか。イカルガ、舞い忍びます。任務開始。クラス委員として当たり前ですわ。手応えのない連中だったな。ミヤビ、こいつらってこの間のスパリゾートで襲ってきた奴らと同じだよね。ああそうだな、見たことのない忍びだが、よっぽど私たちに用があるらしいな。まさか寮母と寮なの？可能性はあるな。くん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 、待ってお姉ちゃん、あっちの方から二人の匂いがする。リョウビとリョウナの匂いか。二人もここに来ているんだな。うん、この匂い間違いないと思う。紫、案内を頼む、急ぐぞ。あれ、リョウビさんとリョウナさんとそっくりの匂いが。